公益大に関わる人や取り組みにスポットを当てる公益パーソン。玉すだれの滝で知られる酒田市増田地区、昭和3、40年代にはおよそ160世帯が住んでいましたが、現在は96世帯に減少、高齢過疎が進んでいます。公益大の学生たちは山村の魅力を考えようとフィールドワークを行っています。子どもの声のほとんど不思議にくなったんだ。昔からこの地区は農業とともに山のなりわいが盛んだった。そう教えてくれたのは池田義行さん。自宅を訪ねると立派な梁や柱が目を引きます。建物がしっかりしてるなってずっと思ってたんですけど、あの一枚の板です、これ欅の。こんなの探したたってなかなかないでしょ。昭和16年、増田地区を大火が襲いました。集落の6割が焼失。増田の人々は先祖が家の周りに植えていた欅や杉を使い、家屋を再建、集落を復興させました。この欅は家のここの家の屋敷にあった、あのそこにあの神社が、小さな祠があるんですけど、その神木があの欅だったんです。その欅があの増田の大火の時に生き残って、それではあの健在にしましょうということで、私本物はもういつの時代もどんな時でも魅力があると思います。先人が復興させた里の風景をどう守っていくか、公益大は地域と向き合います。大学生活が始まりました。緊張もするけど大丈夫、元気にやってます。新しい友達ができました。とっても明るくて面白い子です。この前海に向かって、私大物になる。